こんにちは。お名前は何ですか？こんにちは。私はガウタムです。自転車を固定です。よろしくお願いします、ガウタムさん。何かパティクラーな自転車のことを聞かせていただけますか？いいマイレージがいいです。エコノミーで豊か、自動力がいいです。わかりました。エコノミー的な自転車といて、才能は調査をして、白い整理を見せます。コニシアがありなら、マイレージがをごいします。はい。ハイブリッドなごを考えて、いろさしますか？この間、地域や環境に良いインパクトを与える自転車それはいいです。に、ニューのと、黒はいいことです。わかりました。任せてください、ガウタムさん。ご協力させていただけますか？ありがとうございます。ありがとうございます。